ガチで神レベル。車作業で嫌いなのはカプラー抜くことやねんけど、カプラー抜くとき指痛いし取れへんくてめっちゃイライラするやんか。この工具使うとイライラせえへんし、持ってる人と持ってない人では作業時間めっちゃ変わってくると思う。内装系のカプラーってアホみたいに硬くてペンチでやったらえぐれるし、みんなこれ工具箱に忍ばせといた方がいいでこれ。Amazon のベストセラー商品やで一回カプトルって検索してみて。話題っていい商品出すよなほんま。